もしもしおばあちゃん文弘だけどっていうところからちゃんと始めれるんだよ。おばあちゃんおじいちゃんから山ほど相談をやってて、その相談っていうのを全て名簿に載っけてるんだって。ところがね、これを報道できないんだよ。これは何かっていうと、日本国民自体が日本国民の敵になるという話。これね、振り込め犯罪結社ってやつ。マガジンコミックモーニングでやってるギャングスって漫画があるんだけど、ギャングズって漫画があるんだけど、それの原作、それがすごく面白かったから、ちょっと原作読んでみようと思って、原作者が書いているそのノンフィクションなんだけども、これめちゃくちゃ面白いね。本当はね、ツイッター読書会とかでやりたいぐらいなんだけども、結局ここで書いてるのは何かっていうと、日本のね犯罪がどういうふうになってるのかなんだ。で、僕らがついつい思うのは、振り込め犯罪とか振り込め詐欺っていうのは、例えば上にヤクザみたいなやつがいて、そいつが胴元が全て握ってて金を取るとか、気の毒なお年寄りを騙してるとかと思うんだけども、この振り込め犯罪結社に書いてるやつ見たら、なんか話ね、もうちょっとでかいよ。まず何が違うかっていうと、これまで日本の詐欺事件っていうのは知能詐欺みたいなものを統計として取ったら、戦後ずっとというか、高度成長時代から、あとこの振り込み詐欺が出てくるまでは年間ね10億とか20億規模ぐらいだったんだね、犯罪全体、詐欺全体の被害額が。ところが今はね200億円規模になってると。桁がねもう本当に一つ二つ違ってくるわけなんだよね。で金の取り方とかもどんどん上手くなってきて、例えば名簿屋っていうのが出てくるんだけどさ、名簿屋っていうのは一人暮らしのお年寄りの名簿を渡す人たちなんだ。でそれに対してこう振り込め詐欺をかけるわけなんだけども、名簿の中でもいい名簿悪い名簿というのがあって、いい名簿になってくるとどんどんその補足情報がついてるんだよね。例えばもう名簿の中にあらかじめ子供がいて、で男の子で一人暮らししていて、東京で企業に勤めてるみたいなデータが書いてあって、そいつの名前まで書いてるんだ。だからもしもし母さん俺だけどじゃないんだよ。もしもしおばあちゃん文弘だけどっていうところからちゃんと始めれるんだよ。でその子供の仕事とかも全部データに入っちゃってる。そういうふうなデータっていうのは1件5万円ぐらいで売られてるわけだよね。なのでその5万円でデータを売っても儲かるぐらいになっちゃってるんだよ。でそういう名簿屋っていうのはどうやって名簿を手に入れるのかって、僕らはついついアンダーグラウンドのものを考えるんだけど違うんだよ。もうね今やってるのはそこまでアンダーグラウンドのものじゃなくて、フロント企業みたいなものをやってるんだよね。でそのフロント企業っていうのをマジでやってるんだよね。隠し事じゃなくて。ですごいよ。今だからその名簿屋みたいなものが副業としてやってるというか、本業としてやってるのがバリアフリー関係のリフォーム会社、あと遺産相続の法律相談事務所、あと福祉関係の会社っていうのをやってんだって。でそれでおばあちゃんおじいちゃんから山ほど相談をやってて、その相談っていうのを全て名簿に載っけてるんだって。じゃあこれが組織的にそういう悪い福祉会社とかバリアフリーのリフォーム会社があるのかと、そうじゃなくて、それらの会社に一人でも悪いやつがいたらその名簿を流しちゃうんだよな。だからもう日本人の中に入ってる悪っていうのかな、犯罪者の分子みたいなものが無限に細かくなってきて、どんどん犯罪市場に流れるようになっていくんだ。今オレオレ詐欺とか振り込め詐欺っていうのは暴力団が元締めでやってるとか、今だったら例えば関東連合みたいなところが元締めでやってるっていうのは、あれはもう警視庁が流してるデマみたいなもんで、実際どうなのかっていうと、実は組織犯罪なんだけども、あまりに実態が広すぎて全然捕まえられないんだって。ではっきり言ってこれ何が起こってるのかっていうと、別の本では犯罪を起こしてる人たちのインタビューとかがあるんだけども、犯罪やってる人らにしてみれば何が悪いのかよくわからないと。俺たちが騙そうとしてる人は最終的に誰かに騙される人ですと。でプラス例えばサラ金とかに比べたら僕らがやってることがまるでマシだと。なんでかっていうと、サラ金っていうのはお金困ってる人がサラ金に金を借りに来ると。でそれがさらに困ってる状態にすると、つまり金がない人から無理やり金を奪って風俗で働かさせたりいろんなことをすると。俺たちはそうじゃないと。いざとなれば孫に500万ぐらいポンと出せる人から金を奪ってるだけだと。出せる人間から奪ってるんだって言うんだ。でよくニコ生でさ、こういう格差の話すると、やっぱ金持ちのおじいちゃんとか年寄りがいるから、そういうやつらがどうやって金を出さなきゃいけないっていう話になってくるじゃん。ここに起こってるのはもう
それそのものなんだ。つまり格差社会が前提となって、そして金持ちの老人層というのがいて、その人たちの孤独さにつけ込んで、僕ら普通の人間が日常生活の中で悪に加担していて、で彼らから金を奪おうとしてるっていうね、はっきり言ってこうイタリア化っていうかマフィア化が進んでるよね。今の現状の日本っていうのは法治国家であるっていう表面層の一段奥の方には、僕らのなんかな友達連中の中の誰が実はそういう詐欺組織に入っていたり、誰がそういう名簿を流したりしてるのか分かんないようなところになってると。だから地下経済っていう言い方は変なのかも分かんないんだけども、普通の人たちが大学出たりして就職しにくいって言ってると、若者の就職率の低さみたいなものとか、あとなんだろうな、正規労働の低さ、派遣率の高さみたいなものは最終的には国が危うくなっていくと、徐々にその日本国の国民全体がマフィア化していくという予兆をなんか感じて、ちょっとねゾクッとするよね。貧富の差がもっと格差が固定されるようになってきたら、僕ら自身が半分犯罪者になって、そういうマフィアみたいなものだっていうのは分かってながら利用すると、どんどんイタリア化するかも分かんないっていうふうに思っちゃう。でこれがなんかひょっとしたら新しい社会の形なのかもしれないし、これを肯定するような考え方が保守として出てくるのかも分かんない。だから民間の犯罪が当たり前になってきたら、そこからもう一回そのなんだろうな、その地方ごとに占める組織っていうのが出てきて、で警察と別の権力構造っていうのが出てくるのかも分かんないなっていうのがちょっと考えてしまいましたっていう話をしてると、どんどん恐ろしい。イタリアってそういう国なのって、いやイタリアはね地下経済の方がすごく発達していて、なんかGDP は低いんだけども実際経済力がもっとあるという、その話の流れなんですけれども、ところがねこれを報道できないんだよ。これは何かっていうと、日本国民自体が日本国民の敵になるという話に近かったり、マフィアっていうのはなんでマフィアを例に出したのかっていうと、マフィアっていうのは見知らぬ人から大きく取るんだけど、身内にはすごく熱いんだよね。で同じようにこの振り込め犯罪結社で出てくるのも、そういう見知らぬおじいちゃんおばあちゃんから金を取るんだけど、友達とかに対してはとことん親切で、なんかいいやつたちばっかりが犯罪してるって話なんだよな。だからそこら辺もね、なんかめちゃくちゃ面白かったから、興味ある人はぜひ読んでください。今その僕がタブーとして話そうとしたのは、これを報道する時っていうのはどうやってもやっぱり暴力団の資金源だからとか、あと関東連合がうんぬんくんぬんって話にどうしてもマスコミの人が落ち着けたがるのは何でかっていうと、日本のこの格差が生んでいる犯罪を生み出す構造かな、貧困が犯罪組織っていうのを日常化してるっていうのをやっぱり言いにくいからだと思うんだよな。その話はフィクションネタになります。だから、コミックモーニングでギャングズでやってるってそれの元本の方がやっぱすごいんだよな。岡田斗司夫の YouTube を見てくれてありがとうございます。ぜひぜひチャンネル登録よろしくお願いします。ではよろしく。